はい、皆さんこんにちは。遊びや恋のぼりです。半周年記念動画はアップしましたが、見ていただけたでしょうか。これからニンマスの新規プレイヤーをどんどん増やせるように、動画制作、顔出し配信、エクササイズなどいろいろな挑戦をするので、これからも応援ぜひよろしくお願いいたします。ちょっと挨拶が長くなりましたが、今回は戦備ステージ、家族合戦で誰しもが挑戦することになるこのステージを攻略してきました。まだ走り切れてないという方はこちらを参考にしていただけたらと思います。まずは編成についてです。このステージは1回の火ダメで忍者が死んでしまいます。そして交代回数は1回ということで、おすすめ忍者としましては、忍術が広範囲に長く発動できるもの、または自分を守れる忍術を使えるものを使用するとクリアしやすいかと思います。戦闘忍者をどれで迷ってるかとしたら、リン、ソーガ、クロ、リュウエンクロが私的におすすめです。攻撃力、体力も関係ないので、そして武器のレベルも1で構いません。今回はメイン忍者をリンで、メイン武器はアマネの霊敵、サブは炎宿朱雀、サブ忍者はリュウエンクロで千雷一文字と iPhone10 を装備していきます。忍具については忍僧の秘伝書、そして忍術虎の巻きをメイン、サブに装備できたら良いと思います。あとあれば雷竜の鞘があれば保険としてとてもいいと思います。それでは行きましょう。前半は特に難所などはないのですが、危険ポイントは解説させていただきますので、動画見ていただけたらと思います。この後が難所になりますので、敵とぶつかりそうになったらスキルを使って回避するようにしましょう。忍術は来たる時まで温存してください。この後も若干の難所になります。覚えてしまえば簡単です。1体目はダッシュして倒してください。2体目から5体目はダッシュせず回避または倒してください。6体目はまたダッシュして倒してください。7体目はダッシュせずに回避または倒してください。そしてこの後は馬かぼうゾーンになりますので、焦らず避けてください。この後から難易度が上がりますので注意してください。スキルをね、使うようにして回避しましょう。私の場合は炎宿朱雀を一発打ってから滑空を使って、最後に天音の霊敵を使うという形で回避しています。三段ジャンプでもとても避けやすいと思います。この後の雲は動画の通り覚えてしまえば簡単に避けられます。ぜひ参考にしてみてください。
この後は闇落ちした目玉の親父が3連続で続きますが、下で避けてその直後に忍術を発動するようにしてください。この後も若干の難所になりますが、三段ジャンプまたは滑空などで乗り切れますのでやってみてください。次のパターンではすぐにスキルを発動させましょう。ここで黒に交代するのですが、この時忍僧の秘伝書を装備していなかった場合、忍術が発動できませんのでクリアが難しくなる可能性が高いです。なので忍僧の秘伝書合わせて忍術虎の巻を装備するなどしてみてください。これでクリアができます。参考になりましたら高評価チャンネル登録よろしくお願いします。遊びや鯉のぼりでした。またね、良い一日を。